それ私のって。なんかいるって。いや、キモすぎだろ。行っちゃってるじゃん。二度と来るなよお前、本当に。客を待たせてる。全くのかもしれません。もしかしたらお姉さん呪われているかもしれませんよ。 What the f-、まあ、はたまた私がの、あう、赤さんにおむつすら履いとらん。これもしかして、エイム調整、フリックでね、こうやってエイム調整をしていくんですけど、まあこんな感じですかね。よし。ロフトちっちゃくねえか。何を置くためのこれロフトなん。やばないこれ。上。なんかさ、え、こーわ。エアコンでしょ？テレビでしょ？クローゼットか？うわ、びっくりしたー、マジで。なにこれ、男じゃないの？ワンピース？女？主人公って女なん？同じ服しか入ってないけど。ワンピース大好きかよ。いきなりバッて開くのやめてほしいわ。アパートを出る。このさぁ、嫌なのがさぁ、ちょっとさぁ、リアルっていうのがさぁ、ちょっと嫌ですよね。ちょっと待ってね、コメント欄開くからね、ちょっと待ってくださいね。風の音とかもリアル。うわ、でも角部屋なのいいな。角部屋配信者か、こいつ、もしかして。配信者なのはいいですね。これさぁ、どうせわかんねん、これ言ってる時にさぁ、あれでしょ？こっちのさぁ、ドアがバーって開いてさぁ、あっな、と、お隣さんみたいな感じでさ、バーって来るんでしょ？これ、だいたいこういうゲーム、バーってこっちから来るから、バーって。てか、暗くね？みんなこれ画面見えてんの？ OBS の方で上げる。お、でもさ、OBS の方でさ、いや、OBS の方でさ、上げれるけどさ、OBS の方で上げたらさ、君たち怖くないかもしんないけど、俺怖いままじゃん。一緒に怖さを共有したいねんね。ねんね。いや、フィルターをつけて、こうやって明るくすることはできるよ、みんなの。みんなの視点だけこうやって明るくすることはできるよ。でもこれしたらお前ら怖くないだろ。ずるいってお前らだけ怖くないの。ということで、お前らも道連れだよ、バカが。音楽流れ、なんなんこれ。は？誰かの携帯、これ絶対触っちゃダメでしょ。拾ったら、もしもし、それ、それ、メリーさんの携帯みたいな言われるやつやんな、これな。ダメだよ。拾っちゃダメだって。それ私のって。わー！なんかいるって！怖すぎだろ！暗い中こうやって動いてんの、男が何かを探している。まあ、絶対携帯だなあ。ほら、すみません。いや、キモすぎだろ。行っちゃってるじゃん。何かお探しですか？これを拾ったんですけど、これいきなりバッて近づいてこないでよ、本当に。それ俺のだよ、返せよみたいな。本当にやめてくれよ。えっ、あ、僕なんか近づいたら殺されそうで怖い。もう本当に無理。ごめん。ちょっと、言っちゃあれだ。キモい。私の車。出勤か。ガラガラじゃねえか、おい。ブレンダー。自分の荷物を片付けて先輩に話しかける。先輩。
遅れてしまいました、すいません。お前気をつけろよ、次は店長にチクるからな。あー、船橋先輩、でも次は店長にチクるからなって言っても今回見逃してくれるのいいな。これからは気をつけます。気をつけるだけじゃ足りないんだよ、遅れないって言えよ。分かったか。はい、もう遅れません。お前オーダーの時あたふたするだろ。オーダーに困った時のために参考にビデオテープを取っておいたから目を通しておけ。そして間違えたドリンクはちゃんとゴミ箱に捨てとけよ。あともう一つ、携帯電話もろもろは必ずロッカーに入れておけ。わかりました。先輩いないんだけど。誰だてめえ、お前先輩か。おい、チラーズコーヒーと言ったか。こういう洒落た店は初めてなんだ。どうも落ち着かない。この店はなんか変だよな。娘が好きみたいでよく飲んでいるみたいだから来てみたいんだが、飲み物は君に任せるよ。2つお願いするよ。お飲み物がお2つでよろしいですか。それでいいよ。それにしても本当に不快だ。不快？こんなものにこんな値段するのか。はてめえマジでふざけんなよ。飲み物2つだな。ちょっと待ってろ。お客さん、ちょっと待ってくださいね。今から研修用のビデオテープ見るんで、その辺座って待っといてください。今、研修入ります、このビデオテープで。あと1時間少々お待ちください。ダメだ、これ見てもわかんねえ。お客さん、ちょっと、わかんないですけど。お客さん、コールドの飲み物の、見よう見真似でやってみますね。コーヒーとスチームミルクでラテ。満足か、帰れ。二度と来るなよお前、本当に。客を待たせてる。おい、二度と来るんじゃねえ。素早いでしょなあ。俺は探偵だ。怪しい奴を見かけなかったか。最近事件が増えて依頼が殺到している。お店に何かおかしいことはなかったか。いえ特に。何かあったら電話してくれ。トラブルに巻き込まれたくない場合は早めに閉店することをお勧めするよ。携帯拾ったんですけど、僕ここに来る前にめちゃくちゃ怪しかったです。本当にめっちゃ怪しかったって。すごい前だけどさ、東京に上京したことがあって、今東京に住んでるんだけどさ、マジでお金がない時さ、日雇いのバイトしててさ、うわぁ何？ビビらせんなよ。やめてください。もう閉店作業入ってるってこと？牛乳を戻す。いいの？落ちてる牛乳を戻して。気持ち悪いな。今日もバイト行っちゃう？遅れたら今度店長にチクられるからな。自分の荷物を片付けて先輩に話しかける。おいマジかよ、また遅刻かよ。寝坊か。いやすいません。だからすいませんじゃないって。2回目だぞ、もっとやる気出せよ。三男の俺でさえこんなにしっかりやってるんだぞ。三男関係ある、ママに起こしてもらえないのかよ。すいません。また貴様か。おいコーフィード、アメリカンバッフォード、アッププライト、キャマスコーン、お願いします。こうして、オッケー。
あなたとても簡単ね。日本語お上手ですね。ありがとうございます。日本に住んで15年以上経つ。わーお。私は毎回コーヒーを頼むのですが、最近味が違うことがあるんです。大丈夫ですか？え？お姉さん、ここはなんか変ではないですか？このお店はなんか、あそこにいる彼はお知り合いですか？ジェームス？ What？ ジェームス！ What are you doing？私の気のせいであったのかもしれません。もしかしたらお姉さん呪われているかもしれませんよ。 What the f-、まあ、はたまた私がの Oh！ Oh！ 出てき Get out！ Get out！ Oh！ Get out！ Oh！ ん？ ん？ Oh！ すいません、もう行かないと。ではまた。お前そんな変なこと言い残してどっか行くんじゃねえよ。またのご来店お待ちしておりません。あなたみたいなお客さんは本当にもう二度と来ないでほしい。こっち見てんの怖い。フードかぶってるし絶対なんか持ってるって。牛乳バニラチラピチーノ。何も喋らない。牛乳飲みてえのかよ。はい。なんでずっとこっち見てんの。キモいんだけど。あいつ、うわ、でしかもさ、見て、店内の見えないところに座った。怖いって。なんだお前は、イケメンかよ。君かわいいね。連絡先教えて。いや、いる。うわ、めっちゃ見てる。怖い、キモい。君のハート、なんてね。ワッキー。君のおすすめ。期間限定のダブラチョコレートチラペチーノになります。そっか、名前と連絡先は？ほら、俺ってイケメンじゃん？だから結構モテちゃうんだけど、今がチャンスだよ。嘘の連絡を教える。ありがとう。絶対連絡するね。注文は何でもいいよ。お客様。やだ。私ってそんなにモテるの？ちょっと鏡ないの？鏡。ちょっと私の容姿見たいわ。ゴミを出してテーブルを拭く。やだ。ちょっと。うわあ！ストーカーだ、ストーカー！絶対ストーカー！おい、あいつマジでクソなんだけど。運転席絶対あのフードの、鳥肌立つんだけど、マジキモい、マジキモい、マジキモい、怖い、怖い。うわ、女の人の気持ちが分かった今、気持ち悪い。ガチでキモいんだけど。盗撮の写真じゃん。絶対あの男じゃん、フードかぶった。キモい、マジで、もう、ありえない。ほら、そっちなんだ。めっちゃ隣騒がしいけど。おい、配信者住んでるって、隣。うるせえぞ。ギル君はちなみに昨日なんか、寝てるだけだったのに、寝てるだけで何もしないのに壁ドン。めちゃくちゃ勢いよく後ろに下がって条件反射で逃げたからトラッキング外れたって。マジで
心臓痛いって。赤さん、赤さん服着てないじゃん。寒いよ赤さん。絶対に服着せてあげないと。赤さんにおむつすら履いとらん。これもしかして、いやー服は着せるべきだと思いますけどね。うわ、もういるじゃん。え、怖い、マジで鳥肌立ってるって。家まで特定されてる、キモすぎ。うわー、ストーカーしてんだ。え、ガチでキモいでしょ。自分の荷物を片付けて先輩に話しかける。今日は初の閉店までのシフトだな。タイトル回収来るってこれ。夜は変なお客さんとか来るんですか？まあたまにいるよ。そんなことより仕事に集中しろ。やることはいっぱいあるんだから。実は私ストーカーに遭ってるかもしれなくて怖いんです。ははは、誰もお前なんか興味ねえよ。お前殺すぞマジで。おい、なんかあったら俺が助けてやるよ。ははは、助けてくれよ、今すぐ。おい、エプロンつけたまま帰んのかよ。返せね、返さねえぞ。俺が目の前に、うぅ、人殺し。オッケー、周囲敵へなし。了解。掃除を続行する。タスク1個終わらせるごとに、進むからね。気をつけて。クリアリングしっかりね。ここ注意ね。5分の5。はぁ、監視カメラ見たくない。うわぁ、キモいって。ドライブスルーのとこいるって。車持ってないのに、車乗ってないのにドライブスルーいるんだけど。いないんだけど、いなくなったんだけど。来てるかもしれない。見たくないもん。オーダーこちらへ。初めて会った日、そう、あのチラズで彼女は僕に笑いかけてくれた。一輪の花のように彼女を思うだけで胸が高鳴る。こんな気持ちは初めてだ。今日はいつものように周りを照らしているのだろうか。12月5日。うわ、絶対やつ来たって。絶対やつ来たって。え、不気味な文章。彼女のことを一番よく知っているのは僕。お母様やお父様の次にかもしれないけど、そのうち本当に一番になるよ。彼女から話しかけてくれた。僕の携帯を拾ってわざわざ私に来てくれた。やっぱり僕と同じ気持ちだったんだね。僕たち両思い、今日は付き合った記念日になるね。あー、キモい。アパートから出たら刺されて殺される。気をつけろ。衝撃に伝える。後ろにいるじゃないの。ああ、怖い。ここからもう出たくない。後部座席に乗ってるとかないよね。もう止まってる。はあ、
What? 車が使えない、バスに乗るしかないの。 What the? 先輩、怖いよ先輩、この職場もう私辞めます、今日で。はい先輩、先輩どこですか？トイレ？おお、やっぱトイレだ。あ、なんだよ。トイレくらい一人させろよ、ったく。紙袋にお持ち帰り用として取っておこうぜ、これ。お客さん、何ですか？うわぁ、微妙に見えそうで怖いのが怖いから早く。チャース、今日暑いね。キャラメルチラペチーノ一つね。それでもお客様、他の嬉しいです。他のお客様っていうか私が不快なんで。そんなこ、誰も僕のことなんて見てないよ。そんなことないですよ。ほら、ほら、上来ちゃいましょう。こんな感じで言った方がいいんだよね。うん、家なんだよね、服。なら、イエーレッツゴーですね。こういうのってなんか、やめてくださいみたいな。帰ってくださいっていう。なんとかですよねみたいな感じで。ウィウィーみたいな。看板落ちちゃってるんですけど。え？看板落ちてね？何これ？ What？誰か看板が、 What the？ わあ、なんか見えてる、魔除け、魔除けのブレスレットがない、魔除けのブレスレットがない。何？ラテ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 、あー待って、本当にごめんなさい、今すぐ作りますから、今すぐ作りますから、今すぐ、今すぐに作りますから、ごめんなさい。絶対バッドエンドだよ。だってブレーカー落ちてないのに。ねえ、いきなりバッて来る？開かない開かないって言ってて、いきなりバッて開いてバーンみたいな感じが一番嫌だからね、本当に。うわあ、なんかもうなんなんマジで、全然怖くなかったし、思ってたより。赤さん連れてた女の人がいっちゃん怖かったわ。そういえばこいつどうなったん、ストーカーのやつどうなったん、結局。俺ポニーテールだったんだ。で？夢落ちってマジ？ジェームズ。ジェームズじゃない。発作。
うわ、すごい安心感が。もうベテランよ、俺も。ここまでバイトしたら。すべてのオーダー1分以内で作れるわ、もう。任してほしい。マチコ？いつものをちょうだい。は？出た、いつものとか言うやつ。お待ちよ。ねえ、こんな時間に店のアンテナを修理しているの？アンテナですか？いいえ。どうしてですか？お店の屋上に誰かがいるのを見たから。本当ですか？今屋根の上には誰もいないはずです。マネージャーに電話してみますね。すっごくゾッとしたから。怖いって。何、お店の上にいるって。マチコ、やめてくれ。メンス、はしごを使って屋上を確認する。お前勇気ありすぎだろ。俺だったら大量のロールケーキを抱えてもうトイレに閉じこもるけどな。嘘だろ、勇気ありすぎ。自分の手にちょっとびっくりしたわ。降りんのはまずいでしょう。絶対マネージャー待った方がいいって。絶対マネージャー待った方がいいって。あと閉店作業ってなんや、賞味期限切れのあれを。お金を金庫かどっかに預けないといけない。よし、 OK。 看板をクローズドにする。誰よ、ドライバー。あいつを刺し殺すのか。このドライバーで刺すっていうんだな。レンガで登ってきたところをポーンだ。店の外見回りしていくって言ってからお前帰ってこないなと思ってたけど、お前やられてたのか。ハッサク、この絵面はまるで俺がやったみたいな感じになってるけど俺じゃないです。このレンガとアイスピックであの気持ち悪い男をぶち殺すってことだな。すればよかったの。来るぞ、衝撃に備えろ。うん、はあ、もう分かってるぜ。あ、トイレ、おい出れなくなったって。おい出れなくなったって。これでえぐいって。おい、なんもないやんけ。お前らビビらせんなよバカ。あ、あるやんけ。やばい、早く、はあ、早
く。ごめん、イヤホン外したんだけど今もう、死ぬ覚悟でさ、お店の中をさ徘徊してたんだけどさ、ごめん、俺、戻りたくねえわ、車に。車の鍵持ったけど、車に乗りたくねえ。だって、いないもん。だって、いないもん。どうなるのか、できるだけ早くここから出ないと。車に乗ってみよう。レンガ使ってないけど、いや絶対後ろにいるって。ねえ、うわ絶対入ると思ったの、マジで。いや、そうだよね。キモい、マジで。もう、クロックタワーじゃん。キモすぎ、マジで。もう、車乗れんくなったわ。バカ。来るぞ！強制的に！ああ、ここいいね。マジで全然怖くないわ。あいつがあそこで待ってるから。おい、いね、いた、いたわ、いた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 。おい、死ねや！ボケがよ！こいつ、手に何持ってんだ？死んだ？人を殺めてしまった。レンガを落とすか迷ってる時にあの男に気づかれてしまったから、あの男が怖かった。知らない人なのに、なんで、ああするしかなかった。殺すつもりはなかった、ただ怖くて。私はすぐに警察へ駆け込んだ。警察にまくし立てるように全てを話し、一緒にチラスコーヒー行ってと言った。するとあの男はそこにはもういなかった。警察は私を家まで送ってくれ、後のことは任せてくれと言った。そして仕事に戻っていった。これでもう全てが終わったのだ。やっといつもの日々に戻れる。疲れた。今は家でゆっくり休みたい。え？テレビのケーブルがまた変になってる。オーナーに電話しよう。ああ、クローゼットの中だ。キモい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 ベイビー、いたかったよ。用意するこの空気。どっちにしろバッドエンドってこと？遊び尽くしちゃったってこのゲーム。